はい、本日ですね、こちらアークテリクスのアトム LT ジャケット、そしてアトム AR ジャケットの比較をしていきたいなというふうに思います。ということで、これ永遠の課題なんですよね。アトムのジャケット A の分かってんねんけども、どっちがいいんですか。一言で言います、 AR を買ってください、以上です、なんて言ったりしたらね、おいおい待て待て待てと、そこでも終わるんかいなってなるじゃないですか。だからその理由を今からお伝えはしていくんですけども、これは決して、LT ジャケット、こっちをディスる話ではなくてですね、 AR と LT どっちがいいですかって聞いてくるってことはですね、おそらく迷ってると思うんですね。どっちの方がいいんかなっていうことで迷ってるんやと思うんで、自分のこう明確な目標とか明確なこの使い用途っていうのがない場合はですね、とにかくオールラウンドの AR を取ってくださいと。もうこれで話は終わりなんですけども、まあそれじゃあちょっとね、どうかなっていうことがあるので、なんで AR がなんか用途がない人にはおすすめなんかっていうところね、今からお伝えしていこうと思います。ちなみにサイズはね、両方とも M サイズで着用しますので、それを見ていただこうかなと思います。まず LT の方から着用していきます。はい、とまあいかがでしょうか。こちらがですね、 LT ジャケットの M サイズを着用してます。ロンT 1枚で着てもらっても全然問題ないし、まだ全然中には着れますけどもね、こんなサイズ感ですね。まあ基本的にはね、次また AR 着るんやけども、そんな違いはないです。だからまあサイズは、まあ海外サイズのブランドやから、普段のワンサイズ下だけ下げておけば特にまあ他問題ない。 AR やからでかいとか LT やからちっちゃいとか、そんな話はないので、まあ基本的には同じようなサイズ感って思っていただければいいかなと思います。はい、まあこんな感じですね。まあただちょっとね、シルエットから分かるかもしれんけども、少し AR の方がちょっとモコッとしてる感じあると思うんですけど、まあ微妙ですよ、微妙にちょっとモコッとしてる感じあるかもしれないけども、まあその理由なんかもね、後でお伝えしていこうかなとは思います。で、次はじゃあ値段いきましょうか。迷ってはいてんねんけど、値段何も違うんやったっけっていうところもね、気になるかなと思いますので、お話ししていきましょう。こちらのアトム LT ジャケットの方がですね、35,200円ということで、3万円中盤ですね。で、ここのアトム AR の方は38,500円ということで、3300円高い。あれ、ちょっと待てよと。おい、タクゾーと。お前33,000円高い方進めてた。おい、お前、アークテリクスの回しもんかって思った方もいらっしゃるかもしれないんですけど、ご安心ください。全くアークテリクスの方と関わってることもございませんし、連絡取ったこともございません。なのでね、回しもんでも何でもないんですけども、ただただ僕が個人的にはこっちの方がいいんじゃないかと。なんでかって言ったら、今からお伝えしていくんですけども、まずね、重量からいきたいんですよ。で、重量からいきたくて、これ両方とも中綿ジャケットじゃないですか。両方とも中に綿が入っているジャケット。で、しかもこの中の綿っていうのが洗える綿なんですよ。で、洗える綿ってあるんですかと。普通ダウンとかってなかなか洗えないじゃないですかと思うんやけども、これはアークテリクスが独自で開発したコアロフトというのが入ってるんですよ。ね、要はこれって、まあ中綿ジャケットに自分らの名前つけてるだけ。だからそんなに別にコアロフトを覚える必要はないんやけども、中綿ジャケットねと。で、それが同じように入ってんねんやけども、こっちの LT の方は総重量が 375g。そして対してこっちの AR の方は 475g。ちょうど 100g 違いなんですよ。で、100g の違いってね、だいたいおにぎり1個分、もしくはキュウリ1つ分とか、まあそんなぐらいの違いなんでね、まあそこまで違いないかあるかって言うとあんまわからんねんけども、まあそうやって 375g と 475g。なんで 100g 違うのと、サイズ感も同じような感じだし、同じような生地、なんでなんですか。そう、実は中の綿に違いがあるんですよ。だからさっき AR の時ちょっとふっくらしてましたよねと。で、LT の方はちょっとすっきりしましたよねと。実は綿の量が違うんですよ、なんていうことなんですが、綿の量が違う、要は中綿の量が違うってことは、それだけ向いてる時期というか、向いてるシーンもちょっと変わってくるんですよ。中の量が多いってことは暖かいですよね。こっちの AR の方が暖かい。で、LT の方はどっちかって言ったら、もうちょいスタイリッシュに行ったり、動きやすくなったりっていうことなんで、LT は、ライトっていう意味なんでね、軽量とかっていうことになってくるんですけど、ジャケットの場合はね、軽量にするっていうことは、何かしら用途がある時にしか軽量にしないんですよ。だから用途がなければないほど、レザージャケットとかってね、まあ、とにかく頑丈やけど、とにかく重いってなるじゃないですか。で、用途をもっと限定していくと、登山で行きたいからちっちゃくしたいねん、コンパクトにしたいねんとかっていう、用途を限定的にするときだけ軽量にするんですよね。だから、最初言ったみたいに、用途が特にない場合は AR 行ってくださいと。で、用途がある場合は LT、軽量のライトの方に行ってください。あ、なるほどなと、ちょっと説得力増してきたなと思ってるでしょ。そうなんです。やっぱりね、この脇の部分とかにはしっかりこうニットが使われておりますので、こう動きやすさを担保してて、こんだけね、ストレッチがあるから伸びるっていうのもそうやし、あと逆に言うと、こういう綿部分ばっかりやったら中の熱ってこう逃げないんやけども、こういうニットを使うことによって、この脇の部分から熱が逃げやすくなったりするんですけど、逆を言うと逃げやすくもなるんやけども、冷えやすくもなるっていうところでね、作られてます。で、次が AR の方はね、全部綿なんですよ。脇のとこも綿、あ、じゃあ全部綿なんですねって、そんな簡単なことじゃないんですよね。全部綿には見えるんやけども、実は部位によって綿の量を変えてるんですよ。それがアウトドアブランドのすごいところなんよと。それをちょっと熱弁させてください。この脇の部分だけね、ちょっと触ってもらったら分かんねんけども、量ちょっと減ってます。なぜかというと、人間ってこの脇の部分って勝手にあったかくなるでしょ。だからあえて量を減らします。脇毛が濃
いからとかそんな話じゃなくて、暖かくなりすぎると汗かいたりとかして汗びえしたりする可能性があるので、まあ、これ減らしてたりとか、あとフードの部分とかもここに綿いっぱいあったってしゃあないじゃないですか。でここでも減らしてたりするっていうところで、いろいろ計算された上で動きやすさ、そして太陽の逃げ方とか計算された上で作られていると。だからそれはどっちも考えられてるんだけども、そういった違いがありますと。あ、なるほどねと。でアークテリクスのカナダ本国で社員さんが着てるっていうのはこの LT の方です。で LT の方に関してはさっきも言ったけど、用途を限定的にできる人、例えば室内におんねんけどもこう段ボール持ったりとかこういろいろ動いたりとかする人とかはこっちの方がもちろんいいやけど、とにかくそういう用途はちょっと分からないと、もうあのなんか、ちょうどいい感じのええかなないかなってなるんやったら、とにかくオールラウンド行ってください。でオールラウンド行った上に、あ俺には軽量っていらんねんなとか、あ俺実は軽量いらんと思ったけど行ったわっていうのをね、買う中でこう計算していったりとかこう理解していくっていう。だから一番最初に戻るんですけど、 LT と AR どっちがいいですかって聞く人に対しては絶対 AR ですって言うんですよ。もうとにかくオールラウンドやから、で用途が限定的じゃないったらもう絶対こっちやから、でそんなん僕聞かないよと、もう僕は LT で決まってるんだっていう人はね、もう LT で OK です。そりゃそうですよね、決まってんのに、おいそれ LT やめてくださいなんて言う必要僕にないしね。僕は回し物でもなんでもないからね、まあちょっと回し物っぽい顔はしてるけども、回し物でもなんでもないから、まあ、好きに選んでもらったらいいんやけども、まあ分からへんっていう場合はとにかく AR とは言いながらも、 AR なんか人気なんですよ最近で、 AR もう売り切れちゃってたってなったらもう選択肢はないですよね、もう LT しかないから、その時は LT 買えばいいんやけども、そこまでもう全く違うもんですよっていうわけではないから、まあそこの差はちょっとあるんやけども、まあもうどっちか売り切れてないともう片方で良くないっていう感じだし、両方とも選べんやったらもう分からんやったら AR で良くないみたいな感じなんで、どっちかっていうとこれの中に着るベースレイヤーであったりとか、この上に羽織る暴風ジャケットの方がどっちかって意味ある、そっちをもっとこだわった方がいいから、まあ、これに関してはまあどっちでもいいんやけども、聞くってことは用途決まってないからもう AR ですね、だからこれで終わりますっていうことなんで、こんなさっくりした感じでね終わってはいくんですけども、僕も実際買った時はね AR 最初持ってたから LT 買った時にどう違うんやろなと思って結構楽しみみたいなんやけど、あこれも結構用途限定してる人向けなんやってことでね、自分の使う用途とか分かった上であの買う人なんやなって。まあ車とかもそうじゃないですか、なんかファミリーカー買っといたらとにかくキャンプも行けるし海も行けるし街でも走れるんですよ。やけどゴリゴリのスポーツカーとかセダン買っちゃうとキャンプには行きづらいんですよ、下するからね。だからそういう部分でオールラウンドってやっぱ強いじゃないですか。いや俺はもうキャンプも行かんと海も行かんと、もうアウトドアしない、もうだから最初ずつ言ってみたいに友達いてないと、でも一人ぼっちでやってるって言うんやったら用途を限定的に絞っていくのも全然ありやとは思うんですけどね。そういったことで、まあ僕は常日頃言ってるんですけど、あなたがどういう用途で使いますか、そしてどういうメリットを感じたいですかっていうことによってジャケットってやっぱ変わってくるんですよ。だから全員が何でもかんでも沖縄の人でも AR がいいですよ、北海道の人でも何でもいいですよとかっていうわけじゃなくて、北海道でも室内にいてる人って意外と薄着なんですよ。だからあんまり厚着せんでいいからこれぐらいでちょうどいいよねってなってきたりするし、逆に本土でも関西でもずっと僕外いてるんですっていう人はもうこれぐらいねごっついダウンジャケット着た方がいい人もいてたりするし、そう考えるとこの2つのジャケットの差そこまでありますかって言われたら、両方選べる状態だったら AR でいいんちゃうか、もう選べへんやったらどっちかでいいんちゃうかぐらいな感じなんでね、まあそういったことでお話をさせていただいたというのが回し物からのお話ということになってました。ということで本日はですね、アトム LT ジャケットと AR ジャケットの比較をしてみたというところになってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。